これきりこれきりもこれきりですか。これきりこれ。酔っ払いかな。でしょ。暗い車がたくさん止まってない。止まってるね。忘年会。ね。じゃあ一応さ、ちょっと開けますか。忘年会みたいなやってるね、多分ね。今日も。昼間ランチ行ったらね、お母さんたちに昔はいい子だったのにって言われるなんで今悪い子みたいになってるじゃん。そう、昔はあんないい子だったのにね。トラサルディでしょ。そう、フレンズじゃん。トラサルディって昔のおじさんたちがさ、犬とゴルフ、ゴルフとかでさ、これとこうやってトラサルディってトルゴルフとかでさ、トルフなのゴルフとかでさ、来てたやつ。この半分、鉢で半分今持ってる。いや、これは多分フラップで買った315円のやつ。でもマンシングとかそういうのと同じような扱いじゃない？わかんない。あとはペンギンのやつとか。何ペンギンのやつって？マンシングっていうおじさんたちのお菓子。あとほら、傘が、まあ傘のやつね。アーノルドパン古っ知らんわ。ちょっと聞いてくるわ。めっちゃうまそうだね。ね、海鮮丼。私だって、私だって、えっと、取るよ。でも、私だって、これも取るよ。バッチ。バッチ。効果音バチはおかしくね。首になんかついてる、リボン。え？ここ、あ、ここに白いのなんかついてるじゃん。どこ？ほら、こっちこっちこっち。見て、新さん。わかんない。手どうして残して。ついてるけどな。老人ズリボかな。うん。マジ？取れた取れた。取れた。ゴミだ。老人性イボって何？老人になるとイボが出るんだよ。老人性イボ。そうだよ。老人性イボはきついよ。首にいっぱい。そんなイボ出てる。ある。ちょっと調べてみ。いや、いいや。多分あるから。うん、富士桜ポークソースカツ定食。うお、ん、安いんだよこれ。1000円。富士桜、富士だもん。これもうまいんですよね。茶碗蒸しがね。うまいよね。あちちちち。じゃあいただきます。どうぞ。はい。富士桜ポークです。うまい。なんだろう、山梨の豚かな。うん、豚のポークって山梨の豚のことですか。うまいわ。静岡かもしれんもんね。トレントにさ、ブログ出てって言ったらさ、うん、いいって言ったじゃん。そうだね。うん、めっちゃ出てもらって。飲み物を1センチ残すのやめて。5センチくらいやけどね。うるさ。家で最悪だわ。家でいつも1センチ残すな。最悪。まあそれはまだあれじゃん。ごちそうさまでした。それ知ってる、知ってるじゃん。でも何が入ってるか分かるじゃん、見た人が。誰も分かる意味が分かんない。なんで捨てる？飲み切っちゃえば何が入ってても洗うだけでしょ。でもさ、残ってればさ、飲むの？あの、なんだろう、捨てるとき楽じゃん、逆に。聞いた？なんで飲めるものを捨てるわけ。何に関して話してるかわかんない。いい写真だよ、めっちゃ。本当に見して。で、早く送って。ただ、スカラ君に言われてよ。そりゃそうだよね。そこはすごいしっかりしてるっていう。そこはよく覚えてる。ここは著作権。今の人、子たちはみんな勝手に載せるからね。どうも、おばさん。そう、このお母さんさ、コーラ飲んでんだけどさ、酒飲んでるみたいでね。うん、絶対。すがくん今撮影中だから後で送るわ。撮影？あ、東京でか。うん、今日の撮影。
彼女はいないじゃなくて彼女はいらないだから言うは自由だからね。残念すぎだろその言い訳。時間ちょうだい。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ねえ、運転できるのか。いや、お願いします。やっぱり、もう覚えちゃうんだな。気をつけてよ、気をつけてよ。見えにくいね、この車は。これっきり、これっきりね。どこも覚えちゃうんだよ、しかも。これっきりですか。当たり前じゃねえ。当たり前ではないね。みんなやってるでしょ。そんなに深さになっていいじゃん。ついてないじゃん。ゆっくりでいいよ。